我が家のピットが先日入院いたしました。朝一番エンジン始動するとがオン。一体どのような症状なのか、まずはこちらをお聞きください。お分かりいただけたであろうか。しばらくエンジンをかけずにいるとエンジン始動時にガガガと音が鳴るようになりました。早速ホンダのギラさんに連絡し点検。その結果走りに支障はありませんが、メッカ保証の部品交換で改善できますよとのこと。ということで入院して無償で部品交換してもらいました。整備内容を確認すると色々と書いてありましたが、アクチュエーター、アクシ、ブリティッシュというのを交換すると改善できるようです。この部品の交換の作業時間は約4時間で完了できる内容のようです。ネットでの検索を見るとこのエンジン始動時のイオンは結構出てるようですね。わからないから放置しているといい方は一度ギラに相談してはいかがでしょうか。